味深いことに、あるカルタゴ戦の選手には、この選手が敵戦に突っ込み大穴を開けるとフェニキア文字で記されているものがあったのです。他にもこの選手は船を食うと豪語しているものもあります。引き上げてみると、ローマ船の破片がまだ突き刺さっているものや、海戦中の衝突によってボロボロになっているものまで発見されています。しかしここで疑問が生まれますよね。なぜ船の選手にこんな物騒な言葉が記されているのか、そしてボロボロになっているものがあるのか。この理由を知るためには、当時の海戦の方法を知る必要があります。当時の海戦では、船そのもので船を沈められないか、そう考えた農金の発想によって生まれたであろう戦法が一般的だったのです。その戦法とは、船首に頑丈な槍のような部位を設けることで、敵船に対して体当たりをかますという方法でした。これにより、それまでの海戦は様変わりし、互いに敵船の側面に船首をぶち込もうと躍起になったのです。